くぜ。おっせえ。根っこや。これいきまーす。ご飯こんぐらい食べれる？カレーさ、どっちがいい？牛すね肉のローストオニオンカレーか北海道野菜のビーフカレー。
あ、じゃあ V から。オッケー。はい、どうぞ。いただきます。はい。うん。すごく美味しい。いいね。寒いからね。ください。いただきます。はーい。美味しいね。あったかいのいいね。うん。よし、じゃあ乾杯しよう。うん。乾杯。はい。うん。奥ら辺にね、結構あるから。よいしょ。はい。そういうのも拾って。それ最初に使うから。ね。うん。とか、あとちっちゃめの枝とか、ほら、この辺にいっぱいあるじゃん。いっぱい使うから。そんなにいっぱい使う？おお。根っこやこれ根っこだな。上に出てるやつだよね。うん。あ、これは俺。じゃあまずはどこあったっけ？なんかそれ。これ？あ、すごいから気をつけて。すぐ離す。入れたら。うまく持てない。うわ、一気に入れる。これはさ、すぐバーッと燃えるから。これもあるけど。それまだいいよ。そしたらこういう次に細かい枝あるでしょ。そういう枝が。これを。あれ、これは？これ入れていいよ。これを？入れていいよ。まだ待つから、ちょっと。うん。これで一気に木に火をつける松を使って、おおー、炙られてる松が。
くぜ。はーい。うわうわ。見て、めっちゃ美味しそう。完璧でさ。よし、ちくわ。いただきまーす。うん。おいしい。おいしい。寒いから温まる。なんか、熱くないね。もちもちしてる。うん、美味しいね。うん。卵も熱いから気をつけね。ああ、やばい。ちょっと待って、このまま貫通させる。うん。気をつけない。あ、ダメだ、これ。熱い？あ、絶対熱い、これ。熱いよ。あ、うまいわ。お、やったね。なんかプリプリしてる。寒いから温かいの美味しいね。熱い。Thank you。次どれが好きなの？で、好きなのがアポロも好き。じゃあポリックちょうだい。スター入ってる。スターなんてあんの？また、ほら。ほんとだ。行くぜ。ちょっと待ってよ。行くぜ。ダメだな。見てみ。いくよ。どうだ？最後のさ、じゃあ何なの？もっと細かくこうザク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 っておっせえさっきよりは良くなったよ。いくよ。最後ドヤ顔だよ遅いもっとさ、こう素早くいくよ。なんか案外できないんだよね。あ、まあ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 、さっきより全然いいよ。いや、案外さ、この時間でも月が見えてる。うん。
crashing sound of the breaking waves down here. Now I've been sitting here most of the day. Don't know why it's so hard to tear myself away. I can almost hear the ocean talking to me, saying, what are you waiting for? When life is an open door, it would never get easier than this. It would never be more difficult to miss. So what are you waiting for? If life is an open door. No one in this world knows where I am. So I think I'll stay for as long as I. I said, tell me your story. 開けますよ。はい。じゃーん。どえそうですよ。豆腐。寒これも味付いてるから。いよ。寒いよ。寒いよ。これは食べたのかな。お肉。あ、いただきます。はーい。おいしい。いただきまーす。はい。 Got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other. ハグハグ。うん。 Stop looking for the 美味しいじゃん。美味しいけど寒いよ。うん。あちょちょちょ。今日はじゃあお鍋に合わせて口酒いただきます。乾杯する？じゃあ乾杯。乾杯。乾杯。 took out an old pen. Told my story. いきまー I kept walking
お、豆乳だ。ありがとう。まだ麺あるから。いただきまーす。美味しい。うん。美味しいね。よかったね。うん。Stop looking for the answers, and you'll find what you've got.もう一個食べる。はい。
プーンで食べる？でもなんかここ切るとさ、そのままでも食べれるっぽいんだけど。それどういう感じなんだろおにぎり。う。はい。こっちのわかめご飯もちょっと食べる。だけど、それはいらない。ちょっと一口食べて。上に。スプーンで？いただきまーす。うん。まあまあだな。おう。あ、美味しいじゃん。うん。あ、おにぎりみたいな形してる。うん。じゃあそのまま食べれるか。味はどう？こっちもね、ん。家のよりは美味しくない。まあそりゃそうでしょ。よし。顔洗おう。このね、湯たんぽで、ここで。ちょっと袖巻くな。上着取ってるからよし。ここれれで、高いのぬるい。あったかくはないけど、冷たくもない。はい。で、あ、冷たい。これで顔洗う。そういうこと？はい。うん、わからないな、これ。温度が。でも冷たくないでしょ。うん。けど水っぽい。はい、食べる。パパにも持って。パパにもこの水をパパの手にさ、ちょうだい。どんくらいやればいいの？あ、たまるぐらい。えい。これ結構まだ残ってる。あと満タンだもん。あと1回？うん。